나는 보통 이게 今年の五山の送り火は縮小した形で行われました。そろそろだいぶ消えかかってきました。各天の部分しか火が灯りませんでしたが、手を合わせて拝んでいる人もいました。僕ら観光客とはやっぱり違って、日々の生活の中でお彼岸の行事として手を合わせている人もいるようです。だいぶ明かりが小さくなってきて、まもなく終わろうとしています。2021年の夏も終わろうとしています。